吸が浅くて息を大きく吸えない人は1回分の呼吸量が少ないから、首や肩の筋肉を使って小刻みに呼吸しちゃいます。その結果、慢性的な首こりに。解決方法は壁を使って簡単にできます。首をしっかり外にひねった状態で壁に手を当てて胸を大きく開きます。この時にここにストレッチを感じながら大きく深呼吸をしてみてください。体に入った空気が内側から胸の筋肉を伸ばして呼吸をしやすい状態にしてくれます。このストレッチで呼吸が深くなった人はぜひ続けてみてください。